目黒蓮、日本人男性で初めてフェンディの顔に指名され感激、まさかこういう日を迎えられるとは。スノーマンの目黒蓮、26、が1日、東京、パラッツォフェンディ表参道で行われた、フェンディジャパンブランドアンバサダーの就任会見に出席した。ジャケットやシャツ、パンツ、ブーツ、リング、ネックレスと総額100万丁の全身フェンディコーデで登場。日本人男性として初めて同アンバサダーに就任し、任命書にサインすると、思い出のあるブランドなので、サインするときに鳥肌が立った。まさかこういう日を迎えられると思っていなくて、すっごい嬉しい、と声を弾ませた。アンバサダーとしての今後に向けては、自分が大人になって年を重ね、子供ができたときに、次の世代にあげるよ、とプレゼントできるような、長い間愛されるブランド。その良さを広めたい、と宣言。16日に迎える誕生日を前に、サプライズでネックレスを贈られ、プライベートでつけたい、と大喜び。27歳となる新たな1年については、人生一度きりなので、プライベートも仕事も後悔のない生き方をしたい。